皆さんごきげんよう。ビーボが大好き、自称ビーボ YouTuber のカステラでございます。本日はですね、コスパ最強と言われる愛空シリーズに新しいニューモデルが登場しました。その名も Z1X というモデルです。で、皆さんも記憶に新しいんじゃないでしょうかね。Z1 っていうモデルがあったかと思うんですけれども、その廉価版に当たるのがこの Z1X ということらしいんですね。で、その Z1 についてのですね、詳細知りたい方は、ぜひ私の過去動画、開封動画も上げておりますので、そちらをご参考にしていただければと思います。この動画の説明欄の方にリンクを貼っておきます。まず、中国の EC サイト、アリエクスプレスの、vivo のですね、グローバルストアの方から値段の方を確認していきます。全部で4つ異なるモデルがね、出ておりまして、その違いなんですけれども、容量ですね。でまずこれ 6GB、64GB のモデルで、ただいま、今現在の値段です。29,529 円ということですね。でそれから、6GB、1ニッパーの容量で 32,810 円。でそれから 8GB、1ニッパーのモデルで 37,185 円。それから 8GB 2頃ですね。これで、41,560 円ということになっております。はい、それではこちら vivo の公式サイトからね、皆さんと一緒に見ていきましょう。で今回ね、大きな特徴としてはスナドラの 765G を搭載しております。でね、これ GPU40% 向上なんていうのもね、書いてあるんですけど、何と比較してこれだけ向上しているかっていうと、スナドラの730と比較した場合の数字だそうです。なのでね、もうゲーミングスマホとしてもね、十分性能は発揮できる、ね、スペックにはなっているかと思います。これね、アンツのスコアもね、30万点を超えるようなね、数字が出るようです。でこちら 5G にも対応しておりまして、日本だとあまりねそこまで普及していないので、ちゃんとしっかりこういったところも抑えてますよということらしいですね。でそれからね、Wi-Fi の方もデュアル Wi-Fi で 2.4GHz と 5GHz2 つの Wi-Fi ネットワークに同時接続ができるということになっております。これはね Z1 も同じなんですよね。これリフレッシュレートなんですけれども 120Hz に対応しておりますので、ヌルヌルな映像を楽しめるということになっております。LTM サンシャインスクリーンということなんですけど、太陽光の下明るいところでもですね、くっきりはっきりなんか映像というかね、画面の方が映ると映し出せるということらしいですね。ビデオスーパースコアということで、超クリア画質ということでね、画面の方も結構ね、綺麗なんだということを訴えたいんでしょうかね。よくわからない。で、バッテリーの方は 5000mAh で、ちゃんとね、33W の急速充電に対応しております。で、なんと60分でですね、ほぼ 92%、100% 近いところまで、充電できるということになっているようです。カラーバリの方は全部で3色、ブラックと白、それからブルーということになっております。高速ゲーム、液冷システムを搭載しているよということらしいですね。ゲームをバリバリやってくださいっていうようなね、構造になってるわけですよね。これでキンキンに冷えるね。これマルチターボ 3.5 なんて書いてあるんですけども、AI でですね、自動フレームレートね、搭載しているということで、この辺もね、しっかりと消費電力を抑えてということらしいですね。リフレッシュレート 120Hz で対応してるんですけれども、必要ないところではちゃんと抑えて、必要なところはちゃんと綺麗に演出ができると。で消費電力も抑えられるっていうことですね。ゲームモードにも対応しているということらしいですね。映像もね、しっかりとこの辺の調整もできる、カラー調整もできるということですね。カメラの方は4800万 AI トリプルカメラということなんですけれども、今回ね、広角カメラがないんですよ。メインカメラ、真ん中がメインカメラで、上がマクロカメラですね。で、下は深度センサー用のカメラということになっております。だから実際働くのはこの真ん中のカメラとマクロカメラしか働かないというかね、撮影できませんね。カメラはケチりやがったな。あとはこういうね、ちゃんと写真もしっかり綺麗に撮れますよと、HDR スーパー逆光なんて書いてありますね。あとはね、愛空 UI。これがちょっと癖があるかなっていう感じですよね。中国国内専用のモデルになりますんで、例えばね、フォントもね、中国語の漢字なんですよ。だからね、そういったところの違いがあるので、微妙な調整がね、結構最初ね、カスタマイズ的には難しいかなっていうか、めんどくさいかなっていう感じですよね。あまり私みたいな初心者の人にはおすすめはできませんな。
あとは除備音声っていうことでね、中国国内はOK Google が使えないから、こういうね、除備っていうね、独自の AI 音声を搭載しているということですね。ざっくりとね、スペックの方を見ていきましたが、細かいところはね、ちょっとこちらで確認いたします。大きさなんですけれども、高さが 164.2、幅が 76.5、奥行きが 9.6、重量の方が 199.5g ということで、200g は切ってきてますね。で CPU はスナドラの765で、メモリは 6GB か 8GB で、容量の方は64、128、2ゴロということですね。で UFS は 2.1 ということになっております。バッテリーは 5000mAh、充電の方は 33W の急速充電に対応しております。画面の方は 6.57 インチの液晶ディスプレイということになっております。でカメラの方はメインカメラは48メガピクセル、その他が2メガピクセルの深度センサーのカメラ、2メガピクセルのマクロカメラということになっております。フロントカメラは16メガピクセルということですね。で、対応バンドなんですけど、これはね、ちょっと少ないですね。4G の LTE で言うとですね、ソフトバンク系であれば問題ないのかなというところです。ドコモはプラチナバンド非対応、au は使えないと思った方がいいのかなというところなんですが、5G の方はね、77、78ということで、ドコモ、au、ソフトバンクなんか対応できそうな周波数帯になっているようです。バンド対応していても難しい設定をしないと使えないという噂があります。で左に Z1X で右側に Z1 をね、ちょっと比較で並べてみました。で同じ容量のものをね、並べております。あくまで参考までなんですが、RAM が 6GB、ストレージの方は 128GB のモデルです。で値段の方なんですけど、Z1X が 32,810 円ですね。で Z1 の方が 38,860 円で販売されております。これをちょっと比較してみますと6000円の差ということですね。6000円だったら僕は Z1 かな。っていうところですね。だからまだね Z1X も出たばっかりなので、この値段なんですけど、もしかするとちょっとすれば安くなるかもしれないですね。最初 Z1 の方もね、この 6GB1 ニッパーのモデルで4万超えてましたからね。私は4万2000円ぐらいで買ったんですけど、そこからさらに安くなってますから、もしかすると出たばっかりだからね、X の方も、少し高いのかなという感じですね。で基本的なスペックなんですけど、もう Z1 の方が明らか盛りだくさんなんですよ。SOC もメディアテックの1000プラスということで、これアンツのスコアもね50万点超えますからね。一方 765G は30万点を超えるぐらいのねスペックになっております。で両方ともね 5G には対応していて、画面のリフレッシュレートはですね Z1 の方が 144Hz なんですね。で Z1X は 120Hz ですから、もうこちらの Z1 の方がぬるぬるということですね。で、急速充電も、Z1X の方は 33W なんですが、Z1 は 44W と。でこちらね、デュアルステレオスピーカーになってるんですよね、Z1 の方はね。だから、X の方は、シングルかなと。ゲーミングモードね、搭載しているという、この辺は同じですかね。あとはカメラの方もトリプルカメラっていうことなんですけど、Z1 の方はね、メインカメラとそれから広角カメラとマクロカメラということになっておりますので、X の方は広角カメラなしと深度センサー用のカメラが1つ搭載されているので、その辺の違いがあります。で Z1 の方は NFC に対応しているということですね。この辺の大きな違いがありますので、よく注意していただければと思います。で先ほどね、周波数帯ね、この辺もちょっとね、確認させてもらいましたが、明らか Z1 の方が多いんですよ。4G LTE にね、ちょっと限って申し上げますが、こちらの方ね、一応バンド周波数帯を見てもこれだけの違いがありますので、使える使えないは別として、この辺の違いもありますということでご紹介させていただきます。はい、ということで本日は、Vivo の iQOO Z1X をご紹介させていただきました。この動画が参考になったなと思えばグッドボタン、それからチャンネル登録もぜひよろしくお願いいたします。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。それではまた。バイビッ。